はい、皆さん、こんにちは。今日はですね、大ニュースがあります。実はですね、私、初めて補助金のセミナーで登壇することになりました。これについて詳しく、ご紹介したいと思います。それでは画面共有させていただきます。何のイベントかと言いますと、こちらになります。名古屋市で開催されるイベントになります。ドローンと、あと ICT 研究、これの紹介、体験イベントで、5月10日と5月11日と企画されてるんですが、私がその補助金で、登壇するのは5月10日ということになります。詳しく、下の方を見ていきますけれど。ちなみにこれ、このイベントは完全に、入場は無料。入退場も完全自由ということで、堅苦しさ一切ありません。お気軽にぜひお越しいただければと思います。5月10日ということで、DJI 産業機、あと ICT 研究、これに対する、紹介体験イベントがあります。で、補助金は、私が、導入するにあたってどういったものが使えるかという説明をさせていただきます。えっと、日時は5月10日金曜日。午前は10時から12時、午後は13時から15時。で、大体補助金の部分については終わりの15分ぐらいを使ってご説明できればいいかなと思います。ですので午前でしたら11時45分ぐらいから12時ぐらい。午後でしたら2時45分から3時ぐらいまで使って、ご案内できたらなと思っています。その後、個別に、ご相談をいただく時間も、十分しっかりとっております。ぜひ、個別に、相談したいよって方は、お声掛け、ぜひいただきたいと思います。でですね、場所につきましては、株式会社テック佐々木大江工場ということで、こちら、地図出ます。こちらになります。道路を挟んだ反対側に、三菱さんの有名な大江時計大航空士資料室があるという、位置関係になっております。これ、日本の航空機開発の、メッカのところです。テック佐々木大江工場さんに。戻りますと、イベント自体は、5月11日の方にさ主催に関して、お申し込みはここ、一応フォームありますけど、入退場自由ということになってます。よろしければ、参加無料ということで、こちらから、フォームで申し込みくださいと。イベントの主催は安田建設さんになってまして、共催として、この会場を、提供してくださってるエアロテックス。あと、ICT 研究の、デモをしてくださる、日立研究日本さん。あと、株式会社システムファイルさん。あと、弊社という形で4社の共催という形のイベントです。ですね、そんな感じで、お気軽に、ご都合が、よろしい方は、ぜひ、お越しになっていただければと思います。それでは当日お会いしましょう。それでは、お楽しみに。